はい、イオンで、7メーターで250円ぐらいのロープで犬用のおもちゃを作りたいと思います。まずは1メーター50センチぐらいに切ります。はい、1メーター50センチぐらいの紐の長さに、はい、切ります。よいしょ。はい、これぐらいの長さになりました。ちょっと短かったかな、まあけど、はい、7メーターロープあるんで大丈夫です。はい、これの、はい、二重に折って真ん中、ここで結び目を一つ作ります。こんな感じで、ぎゅーっと結びますよっ。はい、こんな感じです。これをひたすら続けていきます。はい、こんな風になります。一回緩めて、緩かったら噛んだ時に面白みがないので、ちゃんと一回一回ギュッと締めます。力のない人や女性などは100均とかでペンチを買ってきて、ペンチで両方こう掴んで締めるとギュッと締まってやりやすいようです。少しずつこんな風にできています。はい、こんな風で、何回か繰り返しやりました。まだこれだけあるのでどんどんやっていきます。はい、ぎゅーっと結ぶのがポイントです。こんな風にちょっと1メーター50センチよりも短く切っちゃったんで、以前作ったやつよりも短くなっちゃいましたが、こんな感じにできました。ワンちゃんの特性とかに合わせてこのふさふさ、長さは調整すればいいと思うのですが、全然短くてもワンちゃん器用にほどくワンちゃんもいますけど、今うちの子はちょっと長い方が好みなので、ちょっと長めに作っときました。はい、ちなみにこんな風にできました。以前作ったやつは、はい、今うちのワンちゃんは、歯が生え変わるような時期、生えてくるような時期で、むずかゆいらしく、いろんなとこかじっているので、こんなズタボロになっております。はい、では作りたてのこの紐、レイディーにあげてみようと思います。レイディーおいで、レイディー、はい、レイディーおいで、レイディーそっちが、よいしょ。はい、レイディーロープ、
こうやって動かしてあげると犬としては本能、狩猟本能みたいなのをかきたてられるようで喜びます。7メーターで250円ぐらいなので結構何回も作れて、ペットショップでのおもちゃを買うよりも経済的だと思います。手軽に作れるのでやってみてください。早速喜んで走っております。